立っていると座りたくなるし、座っていたら横になりたくなるし、このような体の悩みをお持ちではないでしょうか。実はその状態を放置したら腰が大変なことになります。今日は立って揺らすだけの腰痛改善法をご紹介します。私たちの体と心は痛かったり辛くなったりするとすぐに横になりたくなります。しかしこれは横になることで私たちの体が回復するから起こる自然な現象です。ところが横になる時間が一定以上になると体の筋肉がだんだん減り、日常生活をすることも難しいほど体が弱り始めます。具体的には1ヶ月ほどゴロゴロしてしまうと筋力は半分になり、また戻すには3倍の時間がかかると言われています。筋肉が減ってそれによりまた横になりたくなる、筋肉減少の悪循環が始まります。さらに加齢に伴い筋肉量はさらに減少するので、一度減ったものを回復するためには多くの時間と努力が必要になります。特に腰が痛い方は筋肉減少の悪循環に陥りやすいです。横になるとしばらくは腰の痛みが減るため大丈夫なように感じられますが、長期的に見ると全体的な筋肉が減少して腰椎の間が狭くなる、椎間板ヘルニアに発展する可能性も高くなります。このように腰の健康に致命的な筋肉減少の悪循環を抜け出すためには、今回ご紹介する運動法を着実に行っていくのがおすすめです。私も一時期腰が痛くて整骨院では20代にもかかわらず60代の腰のようだと言われたことがありますが、この運動法で早く簡単に筋力を回復し腰が健康になりました。それでは今から私と一緒に始めてみましょう。私たちの体は立っている時に使う筋肉が健康であれば、脊椎の正常な角度を維持し腰への負担を減らして正しい姿勢を作ることができます。まず両足は肩幅に広げ楽に立ちます。体の重みが両足に均等に乗せられるように重心をとっていきます。頭のてっぺんの部分を天井に押し出す感じで首や背中を正しく立てます。骨盤をゆっくり前後に動かしてみて、腰には力が入らず足の裏に体重が乗る角度を探します。体が前に傾いたり反ったりしないように注意します。脊椎がまっすぐになる姿勢をとっていれば首、肩、腰の力を抜くことができます。脊椎が正常な角度を描き、体全体の重さが自然に足まで降りていきます。これから膝を曲げ足裏で床をぐっと押します。太ももに力が入り腰や上半身は力を抜くことを続けます。太ももと膝の動きによって腰の腰椎が軽く曲がったり広がったりということを感じてみます。腰に過度な負担はかけず心地よい刺激になる角度やリズムを探します。可能であれば目を閉じ腰の感じにもっと集中します。上下に気持ちいいくらいの速度で動き続け、上半身の緊張をほぐしていきます。体のバランスをとる筋肉が一定のリズムで刺激され強化され、腰椎も自然と最適なバランスを取り始めます。下半身もバランスを取りながら
上下に気持ちいいくらいの角度で動き続け、上半身の緊張をほぐしていきます。一定のリズムを感じながら5分から10分くらい続けてください。体が正常な角度を作り、腰の力が抜け、上半身の重さが足裏から感じることができれば、うまくやっている証拠です。いかがだったでしょうか。腰痛や椎間板ヘルニアで苦労されている方々に無理のない良い運動法なので、困っている人がいたらぜひシェアをお願いします。心と体と脳の健康をアップ。チャンネル登録、いいねでイルチ TV を応援してくださると嬉しいです。